グリフィンを攻めます。ツーアウトランナー満塁と攻めて、ちょっとやっぱストライクボールはっきりしてますね、グリフィンがね。そうですね、まあ、その分やっぱちょっとね熱い分手がちょっと滑る感じをねすごく気にしましたんでね、まあ、その辺がちょっと影響あったんですかね。野口押し出しのフォアボール、そして満塁男木浪がセンターへ2点タイムリー、3対0。でこの後ツーアウト満塁になって、及川、これが難しいボールでしたがレフトに落としてプロ初ヒットが初タイムリーになりました。2回です。その及川ワンアウトランナーなしからレフト線へのヒットで、ランナー泉地二塁行くんですが、いいボールが野口から返ってきてアウト。これも大きなプレーになりましたね。そうですね、タイガースとしてはすごく助かったプレーになりましたよね、はい、4回の表ヘルナンデスを三振。まあでも昨日今日とこの2人にあまり仕事をさせてませんね。はい、そうですね、それは大きかったと思いますね。そして5回の表です。ピンチを迎えた及川、ワンアウト満塁、丸の打席でこれがワイルドピッチ、1点返され、なおも三塁二塁で、その丸がセカンドゴロ、これでもう1点入ります。4対2、2点差になりました。で2番手は岡留、このヘルナンデスがセンターオーバー、もう少しでホームランという大きな打球でした。ツーベースヒット。この後ノーアウトランナー三塁一塁となって、モンテスがここはファーストゴロ、これで1点入ります。4対3、1点差。ただこの後なんとかしのぎまして、4対3、1点差で6回の裏泉を攻めます。ワンアウト2塁1塁、中野この一打がやっぱり松永さん大きかったですね、はい、ちょっとね嫌な流れだったんですけども、はい、本当にこの一打っていうのはかなり大きかったと思いますね。これで5対3、さらに佐藤セカンド頭上を破る2点タイムリー、7対3。これに野口も続きます。今日2打点目はタイムリーでした。足立圭のバッティング、佐藤が帰って8対3。そして今度は7回の裏、3人目の平内から森下、この前に2つ顔に近いところのボールがあってね、はい、その後でのこの内野安打です。なのでこの森下の表情です。9対4で、9対6まで迫れて3点差。最後はゲラがこの試合2つ目の三者凡退イニングを作りまして、及川は先発でのプロ初勝利ということになりました。タイガース6連勝。